中津川の栗きんとんは、裏ごしし砂糖を加えた栗を茶巾絞りしただけの素朴な見た目と味で知られています。市内の老舗和菓子店川上屋では、先月末から栗きんとん作りが始まりましたが、今日は大雨の影響で栗が入荷せず、先週までに届いた分で作業が行われました。この店では、国内でも早く取れる熊本産などの栗を主に仕入れているということです。台風の影響で栗の入荷が2日ほど止まりましたので、今日は休みになっております。猛暑の影響で多少小ぶりになっているとは思いますけども、そこまでの影響は出てないと思います。川上屋の栗きんとん作りは年末まで続くということです。